うちの猫、12歳、メス、が家族を呼ぶ時の鳴き声。私。家族から、ふーちゃん、と呼ばれているから。妹。呼び名が、たーちゃん、だから。母。ママー。結構はっきりママと聞こえる。尻尾はまだ一本だけど、ご飯、と。いや、は喋れる化け猫候補生につき、結構会話が通じたりして、面白い。で父に対してはというと、そもそもべったりなので、呼ぶとかそういう段階を通り越し、いつも無言で膝なりお腹なりに乗っかっている。夏でも父が家にいれば、ずっと張り付いてて、どこに行くにも一緒。片目には暑苦しい。ラブラブの夫婦が、名前を呼ばないようなものなのかな。